だいぶな、うん、おお、うん、溜まったままだ。起きましたか。もうこの時間でも、ああ、さた。これアジですね。丸アジ。おお、いいですね、南橋。巻き絵がやっぱ効きますよね。そうね。ねえ、案外近いところで。ございます。どんどん釣れますか。ねえ。まま狩りも大きいな。南橋です。またよ、もうちょっとだけ角度がこっち。ああ、ちょっと伸びましたか。効きましたか。ありがとうございます。イワシですね。ありがとうございます。うわ、開いてる。おお。今や今や。どんどん釣れるね。プリプリのイワシですね。35から45まで5匹。5匹。さっき釣れたとこですか。テトラの深瀬です。今日は調子いいです。大きいの捕まえてみ。あ、ほんまや、ちょっと大きいな。大きいですね。私、うちも一本大きいです。あ、ほんまや。すごい、すごい。横から取らせて。大丈夫です。でかくな。ちょっと加減なくな。後で、皆さんで言っときましょうか。しょうだ、しょうだ。ちょっとマシなサバですかね。深瀬釣りです。ちょっとマシなサバですかね。深瀬釣りです。おー、結構。もう帰られるんですか。あ、今から帰ります。ちょうど置かずにはいいです。いい感じですよね。釣れてる釣れてる、どんどん釣れてます。この時間はイワシとサバが多いですね。サビキ釣りの方も増えました。すいません、うわ、それもまたこの2つはいいですよね。いや、朝早くとこれはさっきと、まあ、竿1本半ぐらいの近いところで釣っておられます。刺し餌コーン棚一広半チヌ3匹、お見事です。1週間前12枚っていう日がありましたとのこと。釣ってる人は釣ってますね。見事です。夏チヌは強いから楽しいですね。4匹目。おお、でも30ぐらい、30ぐらいかな。あ、もうちょっとありますね。おお、やるな。4匹か、すごいな。見事です。ね、にっこりでお願いします。マハゼもやっぱり出てきてますね。狙えると思います。ちょい投げでも浮き釣りでも大丈夫です。